うつぼぐさは、シソカうつぼぐさ族の多年生の一種。別名かこそ、セルフヒール。和名は、円筒形の下水の形、もしくは下水につく、小花の形が、武士が弓矢を入れて、背中に背負った道具である湯木に似ていることに由来する。中国植物名は、日本夏枯れ草。日本での別名は夏。枯草といい、花が終わると一見枯れたように見えるところから呼ばれた、ものである。 その他、油草、薬草とも呼ばれたり、血止め草、カゴ草、カゴ草、持病草などの別名もある。日本の地方によっては、カゴ草、コムソ草、ミコノスズ、ヘビの枕などの地方名でも呼ばれている。ラテン語の学名は、俗名のプラネラはドイツ語に由来する、変桃宣言を意味し、首相名のビルゲリスは、どこにでもあるの意味である。サブスプ、エイジアッティカは、 母種西洋うつぼぐさの亜種であることを示している。日本各地、アジアの東部から北東部の温帯域に分布する多年生草本。各地の低山、山のふもと、野原や丘陵の道端など、日当たりの良い山野の草地に群生する。捕服性で、茎は4月頃に地表を這うように伸ばしてから、高さが10、30センチメートルに直立。 またはやや斜めに立ち、断面が四角形である。形容は耐性し、非神経、全体に細かい白髪が密生し、素化植物に見られる、特有の方向はない。葉は耐性で、長さ1から1 5センチメートルの柄を持つ、長大円型をしている。柿は、夏で、茎の先端に3、8センチメートルの角張った花水を、つけ、紫色の神経花を密集して、 ほの下から上へと順に咲かせる。花かが約1から2センチメートルの神経。上唇が帽子状で、下唇は三列する。花が終わると、夏には、下水は、暗褐色に変化する。そして、根元から茎が出て、地面を這い、その先に、苗ができる。花が終わって下水が乾燥すると、学糖の中に4個の種子があるのが落ちる。繁殖は、春に種子を床巻きしてみしょう。 または、株分けで行われる。日当たりの良いところで育成させないと花がつかない。花水は6、8月の花が終わる。枯れかかった頃に採集して、天日干しにしたものを夏。枯れ草といい日本薬局型にある木薬で、昔から漢方でも使われている。主に、中国、韓国で生産される。花水には、ウルソール酸、プルネリン、その他多量の塩化カリウム、タンニンなどを含んでいる。 塩化カリウムなどの無機塩類は体内の尿の出を良くする利尿作用があり、カリウムには体内の塩分を出させる作用がある。タンニンには消塩作用と組織細胞を引き締める修練作用があり、全体として消塩や利尿薬として用いられる。腎炎、膀胱炎、滑気などでむくみがあるときにナツカレクサ 50g を 400-600cc の 水で半量になるまで戦時、1日3回に分けて服用すること。肝部の熱を取る力があり、膀胱炎で下腹部が暖かく感じる人や、甲状腺腫やリンパ腺結核、目の充血や痛みで熱感がある人には良いとされる。ただし、肝部が冷たい時や冷え症、妊婦への服用は禁じられている。また、口内炎、口内の腫れ物、喉の痛み、扁桃炎にも使用され、 前期の戦液で1日数回に分けてうがいすることによって、担任ンンの作用で、腫れや痛みの緩和に役立つ。中国では、夏の初期払いに落ち上がりになつ、枯れ草を用いており、水分の補給と利尿により疲労回復を促すものとして考えられている。ヨーロッパにおいても民間薬に利用され、うつぼ草及び大輪うつぼ草を、肺病や胃腸の病に用いた。日本では、 ハーブティとして用いられ、また、止血作用と治癒促進作用があるとされ、外傷薬として古くから利用されてきた、競争剤、うがい薬としても用いられる。ヨーロッパでは自然治療を意味するセルフヒールという名で知られ、ハーブとして親しまれている。春に若い苗や若葉を摘んで、夏以降は花びらを採取して、軽く茹でて水にさらして、酢の物や和え物などに調理できる。 また、若い葉と花びらは生のまま衣をつけて天ぷらもできる。禁煙の日本固有種に鉱山製の縦山うつぼ草がある。ありがとうございます。